35、36、37、38、39、40、毎月木曜日に、月に2回から4回、コミュニティ、錦ヶ丘コミュニティセンターの方で、活動しております。やっぱり学校でやってるものが人気ですね。跳び箱とあと鉄棒、マットも結構やりたがる子多くて、盛り上がります、運動が、苦手でも、やればどんどん、ね、上手くなりますので、やっぱ楽しいなって気持ちになってもらったら、どんどん自分から進んでやるようになると思いますので、それを信じて、あのグッドタイムは楽しさをまず、知ってもらって、そこから技術だったり、技の習得だったり、そういうふうに進んでいきますので、最初からできなくても全然 OK です。やりたいなと思ったらもう来てもらって、はい、最初も体験からでも、見学だけでも OK ですので、お待ちしております。はい、今日の、練習の感想を聞かせてください。6段が初めて飛べたので良かったです。はい、おめでとうございます。どうですか？なんだっけ、最後の6段を飛べて良かったです、はい、どうでしたか？8段飛べ、あともう少しで飛べるの、頑張ります。はい、頑張ってください。はい、どうですか？今日のオリゴンコ楽しかったよかったです。はい、どうですか？フラフープが8回飛べてよかった。フラフープが10回回せてよかったなと思いました。はい、はい、体操教室グッドタイム 毎月木曜日練習してます。みんな遊びに来てください。バイ。